きます。はい、せーの、はい。ゲリラパッツね。せーの入って。始まりました。はい、321みたいならいいけど、せーの入ってる。今日だからいつもあんまディレクターやったことないプロデューサーの私なんですね。なんかインフルエンザなんですよね。インフルエンザになっちゃうんだからあいつがやりたかったことを俺が代わりにやるって言って。なるほど。でどうですか今日ですか。今日のゲリラッパは、さまぁずさんたちのスタッフの皆さんからですね、三村さんのいびきがちょっとうるさすぎて困るっていう場合もあるんですよ。お前だって自分のいびき聞いたことないだろ。ない。こいつ聞く寸前で起きる時あるよね。カーッと起きる時ある。カーッと起きて、なんか今でかそうだったけど、なんか日野がでかそうだったけどって言って起きるじゃん。その前すげえでけえ。その前散々書いた後のカーオだから。すげえうるせえんだから。俺うるさいって言ってもぐらいだろ。全然違う。それの7倍。7倍さ結構起きてる状態では出せないよね。喉やっちゃうから。な松本な。すごいよな。今の7倍ぐらいだよな。マジで？はい。で音がすごくて、で途中ガーって止まるた時に、そうちょっと心配になる。心配になるぐらい。いやそれもあります。それも奥さんか。そんなすごいくて無呼吸も心配になるぐらいなら、この部位をお医者さんに見てもらって、どんぐらいやばいかを診断してもらいたいもん。病気としてね。あんまりひどかったらモザイクかけたり。っていうかこいつの名誉のために。寝るの俺今日のロケ今の流れで言うと。いやだお前寝るんだろじゃあ。寝るの？テレビで寝るの？今から寝て本物のいびきを書いて。いや寝起きドッキリとかはわかるよ。寝さす寝ろっていうロケ。はい。というわけで三村のいびきを本人に聞かせよう。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。プロビールからも完璧ですよね。完璧ですね。大丈夫ですね。プロビールはもう完璧でしょ。じゃあプロビールの形でいきますかね。形でいけると思います。それで間違いないですかね。間違いないです。わかりました。あとまあもう少しこう集中力なかったらマッサージ的な。わかりました。なんかこういうものを用意して運動してちょっと疲れさせてと思ったんですけど、あんまり意味はなさそうですね。だからねツイスターとかな。テンション上がっちゃう可能性があるんだよね。なるほど。逆にこれがね。この野球の道具がやばいと思うんですね。なるほど。じゃあ形の方がいいですか。もしくはこれで一回このパンチのその遊びみたいのを小野がいるから小野がこれ持ってでその三村のそのキックとそのパンチの遊びを一回あいつが付き合ってあげれば少し疲れますよね。で風呂汗かかせてお風呂。で風呂間違いないですね。でそのまますぐ風呂上がりで居酒屋。そのはい。緊張しますねなんか。緊張しちゃったらもう寝られないよね。張り詰めた空気。何やってんの？俺を寝かす企画じゃないの？いやお前待ってたんだよ。なんでゴルフになってるの？いやこれいろんな遊びがあったから、まず一回ですねお前を疲れさせます。それめんどくせえよ。お前がねやりたいやつあるから。何？ボクシング。ほらこれやりたい。これはやりたいわ。でっかいグローブもあるけどどっちですか？でっかい方がいいんじゃない？でっかい方がいいでしょ。なんでお前ビクでっかい方が。ちょっとこれ赤いところちょっと何言って言ってこれ。いいじゃん。意外とこれね。レバー。ジョーがいるジョーが。よし上がってきた。早めの方。一回入って。寝た話しかけられたら寝らんないから。これちょっと少し待ってみよう。ちょっとじゃああれかな、バッテリーライトを一回消してみましょうか。
松本ティッシュね鼻水が詰まっちゃって寝らんねえ。フリスビーやってみよう。フリスビーやってみよう。これ見てるよ。はい。おお野球やろう。やっぱり野球やろう。これを思いっきり打つってのはどうですか。硬いボールがあるけど。全然見えるぞ。うまいね、今の引きつけてセンター返し。今センター前ヒッター。俺がスイッチヒッターっていうのを教えてあげましょう。乗ってきちゃったよ、おい。見える、何にも見えない。うわー気持ちいい。全然見えない。うわ乗ってきちゃった。よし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 、皆さん。別に運動したらすぐ寝らんねえと思うけどね。はあ言ってるけど寝らんねえんだよ。ねえよし。じゃあ俺さ、仰向けて寝ろ寝ろ言うけど、寝始めって俺大体こうなのよ。だからそれを自然に俺がこうしていくから。じゃあ寝たらね。うん。よーい、はい。よーい、はい。寝れないからそんな。よいはいじゃん。これ何ネロネロコント。今んとこだけど、俺の中でこれ今回名作です。風呂あるかお前。風呂もあんの。風呂あるよ。風呂一回入ってビール飲んで。ああそしたら結構寝る。今疲れたからね。はい、地下1階です。地下。地下にあるんだ。カメラドンってなったよ。ここでも寝れるってことですよね。だから眠くなったらどこでも引くって言うけど、あれだぜ。やだよ廊下とか。いやいや、もうちゃんとしたあったかいところで寝るから。あこれ共用右。これ共用バスルーム。右。それを出るとき言ってください。のんびり。のんびり入っちゃっていいわ。いいです。のんびり入っちゃっていいわ。安心よくだけしないで。長くなっちゃうから。ねね寝れそうですか。え寝れそうですか。いやどうせならもう頭洗ってちゃんとして寝ようかな。あ、本気ですね、じゃあ。大丈夫ですよね。わあもうああほんと気持ちいいよ。そんなに大きいんですか、いびきは。やっぱり。まあね、俺も表現できないもんね。F1 すごいです。F1 をここで聞いた時みたいな。さって前取った時。その通りですね。モナコグランプリの。あ、いやいや。ほらほら。すっげえあったまった。気持ちいいですか今。すっげえ熱い。じゃあその状態でちょっと一回ビール飲みたいんで。あいいね。いただきからだもん。いただきます。そうするの。一旦いただきます。俺楽屋の畳の上で缶ビールでいいんだけど。そうでしょ。スーパードライで。だからもうすぐ行くから。俺言ったら目覚めちゃうよ。湯冷めしちゃうしよ。だから急いで。今すぐやってるよ。上着もう一個ありますか、上にかける。こんなバカバカしてんだからさ。上にかけるやつありますか。いやいや、そこ。狙ってるやつありますか。寒いから。湯冷めしてこれ何これ。上着だよ上着。はい乗って。うるせえよこの状態。布団は。でもほらバタバタしてるし。でいつも俺ここで寝れるんだよゆっくり。だからね、どこ布団そこ横にこう。皆さん一回邪魔なんで。いやそんなんしてもそんなんした方が寝れないから。一回邪魔なんで動いてください。そうそうそう。そうそうそう。はいそうそう。枕。はいはい。そうはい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 かけて。あいいよ状態どうですか。すげえいい状態いいです。いや俺これで1時間ぐらいドライブ出かけてくれれば寝るね。寝ちゃうけどね。
どういうのその居酒屋のセッティング今みたいなことは。大丈夫です。もうすぐ行ってそうもう用意してある。もう飲んだらすぐ寝れるようになってます。なるほど。はい。一応スタッフの情報では女性のマッサージ屋さんもなんか今期待して興奮しちゃうからこれ。ほら落ちちゃった渡さん。伝えちゃった。渡ダメ、その情報ダメよ今。もうそこまで寝ない。ほらそこまで寝ないになっちゃったよ。ネロネロコンチとか言いながらこれで本当に移動が1時間あったら絶対寝ますよ。1時間あったら寝れそうですよね。目めっちゃギンギン目開けちゃったよ。なんか楽しい状態になっちゃう。修学旅行みたいな。修学旅行で寝られないみたいな感じになっちゃったよ。おっぱい触らしといてくれる。寝るよ。しょうがねえよお前。そう監督。今日はしょうがねえぞ。監督それはおっぱい軽くパフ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 させてくれれば。監督それは難しい。逆に、ね、起きてきちゃうかもしれないね。寝るか反るかで。そるかいらねえんです。着きまして。あ、着きましたか。着きました。じゃあもうもう寝ませんから今。とりあえずセッティングを一回してもらいまして。もうビール飲まなきゃ寝れねえよ。そんなビールの話されたら。じゃあ三村さん。ちょっと一旦ビール。お、やべ。眠がちた。サンダルありますか。靴履いてますかもう。履いてないです。いや、いいです。いいです。サンダルありますか。このまごまごはどう。あれサンダルねえじゃねえかおい。総監督としてサンダルどうしたのよ。そう。皆さんちょっと起き上がんなくていいから。サンダルは？どうやって来たんですか。どうやって来たんだろう。靴履いてきたよ、靴。靴どうしたんですか。この孫は何なんだよおい。あったあった。ちょっと拾ってくれ。でこれ上着ありますか。ファッとかける。ファッと上着。ベンチコート。ベンチコート。じゃあもう歩いていくだけでもう着きますから。はい、ベンチコート、もうベンチコート。はいはい、そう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 。はいはいはい。こちらになります。はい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 。こっちです。こっちです。こっちです。はい。誰が案内してくれるのかな。誰が案内してくれるのかな。どっち？どっち？どっち？なんで誰も案内してみんな。今女の子がほーって言ったからテンション上がっちゃったけど。ほら。流れです。流れで入れねえだろうよ。はい、押してボタン。俺乗ったらね、こんなもん。何回何回。隅田、じゃ分かってんな。渡さん降りてる。隅田。カメラ引っ張ってるよ。くちゃくちゃだろ。もうわざわざみんなも寝れねえよお前。冷めちゃうって。冷めちゃうな。おいこんなん寝れねえぞこんなもん。どうした。よし。もう今の一瞬で目覚めちゃいました。あれだよ。結局三村が閉まるのボタン押しちゃったよ。本当だよお前。開けるのボタン押しちゃった。はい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 。じゃあじゃあこちらですね。はいはいはい。そうそうそのぼんやりした感じ。えどこですか。向こう。はいはいこっちです。これはいこっちです。おあ。近っ。じゃあそこね。はい。おい寝れっかなーこのシチュエーション。お来たビール。はいどうぞ。店員さんもねほどほどの刺激でいいね。で暖房の方もちょっと上がりますかね。あ、はい、わかりました。じゃあとりあえずね。はいはい。なんか早くこいつ寝ないかなみたいな街が嫌なんだよね。まあそんなん寝れないからそれ禁止でお願いします。いやお前寝りゃロケ終わるんだよ的な。それ一番寝らんないから。なんかちょっと静かすぎるのもあれだね。そうなんだよ。あ
なんかちょっとこう軽い BG 的ななんか美人的なやつ。はいじゃあ12秒待っていただけますか。あなんかあるんですかあれおはようございます。スイートリリーです。あスイートリリーどうもよろしくお願いします。何ですか水鳥スイートリリーこちらどうぞちょっとホテルお願いします。セクシー系が来ちゃったんですけどじゃ誰ですかあいやクラシックがいいですねまずはクラシック。意外とうるさいんですよ。近くで。じゃあちょっと聞いてるはい、じゃあ演奏します。夢の回これねこんな夢あるよねうわすげえ何この回やるじゃんすごいいいけどね朝の音楽みたいな朝の音楽結構うるさいですよ本人が言ってました結構うるさいですって本当は近くで聞くと迫力あるね迫力ある俺に合わせてすごいすごい俺に合わせてましたよこういう二人組がいたんですねさらにもう一曲スイートリリーに演奏してもらうことに。その時三村に大きな睡魔が訪れた。今スーってなってたら急に音が鳴ったからピクってなってあまりにも良くて寝るのがもったいなくなっちゃいましたありがとうございます。あれ起き上がってきちゃった隣に寝る起きてきちゃったよもう一杯飲んで寝ますわはいでも6月のそのコントのライブにネロネロコント入ってこないですよねそれの予行演習的ななんか大丈夫です大丈夫ですかネロネロコントそれじゃ寝れねえからみたいなのをずっと言わすみたいなちょっとメモ携帯に松本どこ行った皆さんはいマッサージあそれは最高ですねそうですかうんあ先生どうもよろしくお願いします若いですね今日何マッサージですか指圧ですか指圧もしますしボディマッサージさせていただきますあらそうですか一つこいつちょっとやってもらいたいんですけどね美人のマッサージの方でね本当ですよいや普通の僕おばあちゃんでよかったんですけどこんな綺麗な方が来ると思わなかったね逆に意識してしまいますけあれ逆に興奮してしまうみたいなどそこまでは言いませんえあいつやっぱ来た時からマッサージのロケねえかって5年間言い続けてた今日実現したのやっと5年目でした。実現しました実現しましたいいお客じゃなくていいですか顔見て喋んなくていいからだいぶ近くなってきました。マッサージしといたらねなんかこういうマッサージの店あるよねこういうなんか体式マッサージみたいなそうなんかこういうね薄暗い明かりの中でマッサージを受けること30分。ついに三村が眠った。
全く起きる気配がない三村。完全に眠ったようだ。いびきを録音する準備も OK。 あとはこのまま三村が大きないびきをかくだけなのだ。大竹一樹総監督の指示で行われた三村にいびきをかかせよう作戦。適度な運動、そして風呂上がりのビールに BGM とマッサージ。そして現在三村は仰向け寝状態である。ここまでの作戦は完璧。果たして三村はいびきをかくのか。この後眠っている三村の身に何かが起こる。三村を寝かせることに成功したが、この後思いもよらぬ出来事が。寝れねえよ。なんで寝ねえんだよ。ずーっとマッサージ一回落ちそうになったんだけど、ビールが飲みたくなっちゃった。お前やり直しじゃねえかよ。やり直しじゃねえかよ。すごい気持ちよかったですね。ウーロンハイもこれは危ないな。一回落ちたんで。でも一回来たよな、あのマッサージが離れた時。だって遠くで咳したでしょ。あれで起きちゃったの。戸永さんね。チャンスあったんだな、何回か。やっぱり何回かチャンスあったんですよ。もう無理ですよ。もうこうなったら無理だろ。だからもうこうなったらここでもうみんなで打ち上げてもうカメラも置いて、それじゃあ持久戦で2時ぐらいになるよ。俺が先に寝ちゃえ。いきます。はい、せーの。はい。ゲリラパッツね。せーの、はい。始まりまはい、した。321みたいならいいけど、せーのはいっていう。今日だからいつもあんまディレクターやったことないプロデューサーの私なんですね。なんかインフルエンザだっつってたよ。インフルエンザになっちゃうんだ。だからあいつがやりたかったことを俺が代わりにやるって言って。なるほど。でどうですか今日。今日ですか。今日のゲリラッパは、サマーズさんたちのスタッフの皆さんからですね、三村さんのいびきがちょっとうるさすぎて困るっていう場合もあるんですよ。お前だって自分のいびき聞いたことないんだろ。ない。こいつ聞く寸前で起きる時あるけどね。カーッと起きる時ある。カーッと起きて、なんか今でかそうだったけど、なんか日野がでかそうだったけどって言って起きるじゃん。その前すげえでけえ。その前散々書いた後のカーオだから。すげえうるせえんだから。俺うるさいって言ってもぐらいだろ。全然違う。それの7倍。7倍じゃ結構出る。起きてる状態では出せないよね。喉やっちゃうからな。松本な、すごいよな。今の7倍ぐらいだよな。マジで？はい。で音がすごくて、で途中ガーって止まるた時に、そうちょっと心配になる。心配になるぐらい。いやそれもあります。それも奥さんか。そんなすごいくて無呼吸も心配になるぐらいだからこの部位をお医者さんに見てもらって、どんぐらいやばいかを診断してもらいたいもん。病気としてね。あんまりひどかったらモザイクかけたり。いやていうかこいつの名誉のために。寝るの俺今日のロケ今の流れで言うと。いやでもお前寝るんだろじゃあ。寝るの？テレビで寝るの？今から寝て本物のいびきをかいて。いや寝起きドッキリとかは分かるよ。寝さすって寝さす寝ろっていうロケ。はい。というわけで三村のいびきを本人に聞かせよう。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。プロビールだったらもう完璧ですよね。完璧ですね。大丈夫ですね。プロビールはもう完璧でしょ。じゃあプロビールの形でいきますかね。形でいけると思います。それで間違いないですかね。間違いないです。わかりました。あとまあもう少しこう集中力なかったらマッサージ的な。あ、
わかりました。なんかこういうものを用意して運動して外疲れさせてと思ったんですけど、あんまり意味がさだからね、ツイスターとかな。テンション上がっちゃう可能性があるんだよね。逆にこれがね。この野球の道具がやばいと思うんですね。なるほど。もしくはこれで一回このパンチのその遊びみたいのを小野がいるから小野がこれ持ってでその三村のそのキックとそのパンチの遊びを一回あいつが付き合ってあげれば少し疲れますよね。で風呂汗かかせてお風呂。で風呂間違いないですね。でそのまますぐ風呂上がりで居酒屋。そのわかりました。はい。緊張しますね、なんか。緊張しちゃったらもう寝られないよね。張り詰めた空気。何やってんの？俺を寝かす企画じゃないの？いやお前待ってたんだよ。なんでゴルフになってるの？いやこれいろんな遊びがあったから、まず一回ですね、お前を疲れさせます。それめんどくせえよ。お前がねやりたいやつあるか何？ら、ボクシング。ほらこれやりたいの。これはやりたいわ。でっかいグローブもあるけどどっちですか？でっかい方がいいんじゃない？でっかい方がいいでしょ。これお前ビクビクでっかい方がちょっとこれ赤いところちょっと何言ってこれいいじゃん。意外とこれじゃない。意外とこれじゃない。レバー。ジョーがいる、ジョーが。よし上がってきた。早めの方。一回入って寝た話しかけられたら寝らんないから。これちょっと少し待ってみよう。ちょっとじゃあ、あれかな。バッテリーライトを一回消してみましょうか。松本ティッシュね。鼻水が詰まっちゃって寝らんねえ。フリスビーやってみよう。これ見てるよ。はい。野球やろう。やっぱり野球やろう。これを思いっきり打つってのはどうですか？硬いボールがあるけど。全然見えるぞ。うまいね。今の引きつけてセンター返し。今センター前ヒッター。俺がスイッチヒッターっていうのを教えてあげましょう。乗ってきちゃったよおい。見える、何にも見えない。うわー気持ちいい。全然見えない。うわ乗ってきちゃった。よし皆さん。別に運動したらすぐ寝らんねえと思うけどね。はあ言ってるけど寝らんねえんだよ。ねえ。よし。じゃあ俺さ、仰向けでネロネロ言うけど、寝始めって俺大体こうなのよ。だからそれを自然に俺がこうしていくかでじゃあ寝たらね。ら。よーいはい。よーいはい寝れないからそんな。よいはいじゃん。これ何？ネロネロコント。今のところだけど、俺の中でこれ今回名作です。風呂あるかお前。風呂もあんの？風呂あるよ。あります。風呂一回入ってビール飲んで。そしたら結構寝る。今疲れたからね。はい地下1階です。地下？地下にあるんだ。カメラドンってなったよ。ここでも寝れるってことですよね。だから眠くなったらどこでも引くって言うけど、あれだぜ。やだよ廊下とか。いやちゃんとしたあったかいところで寝るから。これ？共用右。これ？共用バスルーム。右？それを出るとき言ってください。のんびり。
のんびり入っちゃっていいよ。いいですのんびり入っちゃっていいよ。半身浴だけしないで長くなっちゃうからえね寝れそうですか？え寝れそうですか？いやどうせならもう頭洗ってちゃんとして寝ようかな。あ、本気ですね、じゃあ。大丈夫ですよね。わあもうほんと気持ちいいよ。そんなに大きいんですか、いびきは。やっぱりまあね、俺も表現できないもんだって。F1 すごいです。F1 をここで聞いた時みたいな、さって前通った時相当でかいですね。モナコグランプリのああ、おほらほら、すっげえあったまった。気持ちいいですか今。すっげえ暑い。じゃあその状態で、ちょっと一回ビール飲みたいんであ、いいね。居酒屋カフェからの居酒屋行きます。そうするの。一旦移動します。俺楽屋の畳の上で缶ビールでいいんだけど。そうでしょ。スーパードライで。だからもうすぐ行くからこれ俺言ったら目覚めちゃうよ。湯冷めしちゃうしよ。だから急いで今すぐやってるよ。上着もう一個あれありますか。上にかけるこんなバタバタしてんだからさ。上にかけるやつありますか。いやいや、そ狙ってるやつありますか。人入る寒いから湯冷めして。これ何これ。上着だよ上着。はい乗って。うるせえよこの状態。布団はでもほらバタバタしてるし。でいつもは俺ここで寝れるんだよゆっくり。だからね、どこ布団そこ横にこう皆さん一回邪魔なんで。いやそんなんしてもそんなんした方が寝れないから。一回邪魔なんで上にください。そうそうそう僕がしってはいそうそう枕はいはいそうはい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 かけて。あいいよ状態どうですか。すげえいい。状態いいんです。いや俺これで1時間ぐらいドライブ出かけてくれればいいよね。聞いちゃうけどね。どういうのその居酒屋のセッティング今みたいなことは。大丈夫です。もうすぐ行ってそうもう用意してある。もう飲んだ。すごいです。F1 をここで聞いた時みたいな、さって前通った時相当でかいですね。モナコグランプリのああほらほら、すっげえあったまった。気持ちいいですか今。すっげえ暑い。じゃあその状態で、ちょっと一回ビール飲みたいんであ、いいね。居酒屋カフェからの居酒屋行きます。そうするの。一旦移動します。俺楽屋の畳の上で缶ビールでいいんだけど。そうでしょ。スーパードライで。だからもうすぐ行くからこれ俺言ったら目覚めちゃうよ。湯冷めしちゃうしよ。だから急いで今すぐやってるよ。上着もう一個あれありますか。上にかけるこんなバタバタしてんだからさ。上にかけるやつありますか。いやいや、狙ってるやつありますか。人入る寒いから湯冷めして。これ何これ。上着だよ上着。はい乗って。うるせえよこの状態。布団はでもほらバタバタしてるし。でいつもは俺ここで寝れるんだよゆっくり。だからね、どこ布団そこ横にこう皆さん一回邪魔なんで。いやそんなんしてもそんなんした方が寝れないから。一回邪魔なんで上にください。そうそう僕がしってはいそうそう枕はいはいそうはいはいはいかけて。あいいよ状態どうですか。すげえいい。状態いいんです。いや俺これで1時間ぐらいドライブ出かけてくれればいいよね。聞いちゃうけどね。どういうのその居酒屋のセッティング今みたいなことは。大丈夫です。もうすぐ行ってそうもう用意してある。もう飲んだらすぐ寝れるようになってます。なるほど。はい。一応スタッフの情報では女性のマッサージ屋さんもなんか今期待して興奮しちゃうからこれほら落ちちゃった私さ伝えちゃった私ダメ。その情報ダメよ今もうそこまで寝ない。ほらそこまで寝ないになっちゃったよネロネロとか言いながらこれで本当に移動が1時間あったら絶対寝ますよ。1時間あったら寝れそうですよね。
目めっちゃ銀じて目開けちゃったよ。なんか楽しい状態になっちゃう。修学旅行みたい修学旅行で寝られないみたいな感じになっちゃったよ。な。おっぱい触らしといてくれる。寝るよ。しょうがねえよお前。そう監督。今日はしょうがねえぞ。監督それはおっぱい軽くパフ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 させてくれれば。監督それは難しい。逆に、ね、起きてきちゃうかもしれないね。寝るか反るかで。それかいらねえんです。着きました。あ、着きましたか。着きました。じゃあもうもう寝ませんから今。とりあえずセッティングを一回してもらいまして。もうビール飲まなきゃ寝れねえよ。そんなビールの話されたら。じゃあ三村さん、ちょっと一旦ビール。お、やべ。眠くなっちゃった。サンダルありますか。靴履いてますかもう。履いてないです。いや、いいです。いいです。サンダルありますか。このまごまごはどう。あれサンダルねえじゃねえかおい。総監督としてサンダルどうしたのよ。そう。皆さんちょっと起き上がんなくていいから。じゃあサンダルは。どうやって来たんですか。どうやって来たんだろう。靴履いてきたよ、靴。靴どうしたんですか。この孫は何なんだよおい。あったちょっと拾ってくれ。でこれ上着ありますか。ファッとかける。ファッと上着。ベンチコート。ベンチコート。じゃあもう歩いていくだけでもう着きますから。あ、ベンチコート、もうベンチコート。はいはい、そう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 。はいはいはい。こちらになります。はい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 。こっちです。こっちです。こっちです。はい。誰が案内してくれるのかな。誰が案内してくれるのかな。どっち。どっち。どっち。なんで誰も案内してみんな。今女の子がほーっつったらテンション上がっちゃったけど。ほら。流れです。流れで。入れねえだろうよ。はい、押してボタン。俺乗ったら、俺乗ったらね。こんなもん。何回何回。隅田、分かってんな。渡さん、俺だよ。隅田。カメラ引っ張ってるよ。くちゃくちゃだろ、もうわざわざみんなもう寝れねえよ、お前。冷めちゃうって。目覚めしちゃうから。おい、こんなん寝れねえぞ、こんなもん。どうした。よし。もう今の一瞬で目覚めちゃいました。違う、あれだよ。結局、三村が縛るのボタン押しちゃったよ。本当だよ、お前。開けるのボタン押しちゃった。はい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 。じゃあ、じゃあこちらですね。はいはいはい。そうそう、そのぼんやりした感じ。え、どこですか。向こう。はいはい、こっちです。こっちです。お、あ。近っ。じゃあそこね。逆にこれがね。この野球の道具がやばいと思うんですね。なるほど。じゃあ形の方がいいですか。もしくはこれで一回このパンチのその遊びみたいのを小野がいるから小野がこれ持ってでその三村のそのキックとそのパンチの遊びを一回あいつが付き合ってあげれば少し疲れますよね。で風呂。で風呂。汗かかせてお風呂。で風呂。間違いないですね。でそのまますぐ風呂上がりで居酒屋。そのはい。緊張しますね、なんか。緊張しちゃったらもう寝られないよね。張り詰めた空気。何やってんの。俺を寝かす企画じゃないの。いやお前待ってたんだよ。なんでゴルフになってるの。いやこれいろんな遊びがあったから、まず一回ですねお前を疲れさせます。それめんどくせえよ。お前がねやりたいやつあるか何。らボクシング。あほらこれやりたい。あ、これはやりたいわ。でっかいグローブもあるけどどっちですか。でっかい方がいいんじゃない。でっかい方がいいでしょ。お前ビクでっかい方がちょっとこれ赤いところちょっとなんだ言ってこれ関係ねえんだよ。お、いいじゃん。意外と来るね。レバー。
ジョーがいる、ジョーが。よし、上がってきた。早めの方。一回入って、一回入って。寝た寝た寝た。あ、話しかけられたら寝らんないから。これちょっと少し待ってみよちょっとじゃあ、あれかな。バッテリーライト一回消してみましょうか。松本、ティッシュね。鼻水が詰まっちゃって寝らんねえ。フリスビーやってみよう。フリスビーやってみよう。これ見てるよ。はい。おお。野球やろう。やっぱり野球やろう。これを思いっきり打つってのはどうですか。硬いボールがあるけど。いきます。はい、せーの。はい。ゲリラバッツ。ね。ね。せーの、はい。あのね。始まりまはい、した。 3、2、1。みたいならいいけど、せーの、はいっていう。今日だからいつもあんまディレクターやったことなプロデューいですよ。サーの私なんですよね。なんかインフルエンザなんですよね。インフルエンザになっちゃう。だからあいつがやりたかったことを俺が代わりにやるって言って。なるほど。でどうですか今日。今日ですか、今日のゲリラッパは、ソマーズさんたちのスタッフの皆さんからですね、三村さんのいびきがちょっとうるさすぎて困るっていう場合もあるんですよ。お前だって自分のいびき聞いたことないだろ。ない。こいつ聞く寸前で起きる時あるけどね。カーッと起きる時ある。カーッつって起きて、なんか今でかそうだったけど、なんか日野がでかそうだったけどって言って起きるじゃん、その前すげえでけえその前散々書いた後のカーオだからすげえうるせえんだから俺うるさいって言っても、ぐらいだろ。全然違う。それの7倍。 7倍さ結構出る。起きてる状態では出せないよね。喉やっちゃうからな。松本な、すごいよな。今の7倍ぐらいだよな。マジで？はいで音がすごくてで途中ガーって止まるた時にそうちょっと心配になる心配心配になるぐらい。いやそれもあります、それもある。奥さんか。そんなすごいくて無呼吸も心配になるぐらいなら、この部位をお医者さんに見てもらって、どんぐらいやばいかを診断してもらいたいもん。あ、病気としてね。あんまりひどかったらモザイクかけたり。っていうかこいつの名誉のために。寝るの俺今日のロケ今の流れで言うと。いやだからお前寝るんだろじゃあ。寝るの？テレビで寝るの？今から寝て本物のいびきを書いて。いや寝起きドッキリとかはわかるよ。ね、自然に寝さす寝ろっていうロケ。はい。というわけで三村のいびきを本人に聞かせよう。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。プロセビールからも完璧ですよね。完璧ですね。大丈夫ですね。プロビールはもう完璧でしょ。じゃあプロビールの形でいきますかね。形でいけると思います。それで間違いないですかね。間違いないです。わかりました。あとまあもう少しこう集中力なかったらマッサージ的な。わかりました。なんかこういうものを用意して運動してちょっと疲れさせてと思ったんですけど、あんまり意味はなさそうですね。だからね、ツイスターとかはテンション上がっちゃう可能性があるんだよね。全然見えるぞ。うまいね今の引きつけてセンター返し。今センター前ヒッター。俺がスイッチヒッターっていうのを教えてあげましょう。乗ってきちゃったよおい。見える、何にも見えない。うわー気持ちいい。全然見えない。うわ乗ってきちゃった。よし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 、皆さん。別に運動したらすぐ寝らんねえと思うけどね。はあ言ってるけど寝らんねえんだよ。ねえよし。じゃあ俺さ、仰向けて寝ろ寝ろ言うけど、寝始めって俺大体こうなのよ。だからそれを自然に俺がこうしていくからじゃあ寝たらね。よーいはいよーいはい
寝れないからそんな用意はいじゃんこれネロネロコント今んとこだけど、俺の中でこれ今回名作です風呂入るかお前風呂もあんの？風呂あるよ風呂一回入ってビール飲んでああそしたら結構寝る今疲れたからねはい地下1階です地下カメラドンってなったよここでも寝れるってことですよね。だから眠くなったらどこでも引くって言うけどあれだぜやだよ廊下とかいやいやちゃんとしたあったかいところで寝るからあこれ共用右。これ共用バスルーム右それ出るとき言ってくださいのんびり。のんびり入っちゃっていいよいいですのんびり入っちゃっていいよ安心よくだけしないで長くなっちゃうからねね寝れそうですかえ寝れそうですかいやどうせならもう頭洗ってちゃんとして寝ようかな本気ですねじゃあ大丈夫ですよねわあもうああほんと気持ちいいよそんなに大きいんですかいびきはやっぱりまあね俺も表現できないもんだってF1